この壺には鬼まんじゅと呼ばれるかつて戦国時代に活躍した優秀な戦闘士が眠っている。彼はもう600年の眠りについている。鬼まんじゅはあることがあって我らの祖先カラクリ忍者妖術を使う忍者集団ヤンマ教によって呪いの壺に閉じ込められた。今日からうちら暗殺会社北カンパニーのメンバー。人を切ればよい。次の仕事凶暴だけでやる。火縄銃くらいわかるわい。